明らかにダントツでピカイチ、相変わらず脱皮してる毎日。誰の七光もいらないお前のアイスよりアイス。俺パッと見できないことばっかりだけどベリーハッピー。呆れてる呆れてる周り、恵まれてる家族友達、もう反則的タッチ、君ら俺に任せとけばいい。教科書にない問題集にない超パッとなましない。